これは高橋権の神、家継ぐにて候。さてもこの度宇治橋の河川に、味方打ち勝ち、分取り巧妙、数を尽くす。それがしが手にも召し打と、あまた騒動中にも、春寧殿と申す幼き人を、生け捕り申して騒動。この義を申し上げて騒来えば、仕掛きほどに血ぶし申せとの、本ことにて騒動間、春寧殿へこの義を申さばやと、存じ騒動。知らぬ先にとたずねゆく。知らぬ先にとたずねゆく。花を親、風の誘おう、ほら、あん。これは武蔵の国の自分人、真潮の太郎を、ためなおにてそうろ。さても今度宇治橋の河川に、ゆんでの肩をいさせ、その矢を抜かんと少し傍らに、引きしりぞき、そうろを暇に、おととにてそうろを春に深入りし、やみやみと、生け捕られてそうろ。また、受けたまわりそうらえば、近きうちに血うせらるるよし、もしそうろをあいだ。今一度、対面のため、ただいま春贅がありかえと、急ぎ候ろ。住み慣れし都の空は、雲いに、この空は雲いにて、朝立ちそぼる旅頃も、日も重なりいて、行くほど、何の見聞きし、伊豆の子を、三島の里に続き、いに行く。三島の大里に着きに行く。急ぎ候ほどに、
伊豆の三島に着きて候。いかに小太郎を前に候。このところにて飯うとの奉行は高橋とやらん。もし候。尋ねて対面したきよし、もし、そらへ。かしこまって、そら。春寧殿のゆかりとおせそろ。伊豆国渡り、そろぞ。これに、そろ。これは、春寧殿のためには、何にて渡り、そろぞ。三蔵郎、春寧が兄に、マシトの太郎を種なおと、申すものにてそろ。さても今度宇治橋の河川に、ゆんでの肩をいさせ、その矢を抜かんと少し傍らに、引きしりぞきそろを暇に、弟にて候を春寧深入りし闇闇と、生け取られて候。松は受けたまわり候らへは、近きうちに血伏せられ候をよし、受けたまわり候ほどに、今一度対面のため、これまではるばる参りて候。このよし本申しあって、春寧に引き合わせられて、たまわり候らへ。いさい、受けたまわり候。そうじて、飯うとのゆかりに対面な方、金税にて、そらえども、春寧殿の恩ことは、それがしべして、いたわり申し候間、そのよしを申し、対面させ申し候べし、しばらくそれに、おん待ち候来へ、心へ申し候。いかに春寧殿へ申し候。本身のご社協に、真潮の太郎を種なおと、女乗りあって、これまで本にでにて候。急いでご対面候らへ。これはまことしからず候。兄にて候を者は、宇治橋の河川に表をい、存命不上とこそ受けたまわり候らいつれ。あら不思議や、まさしくご社協とおせそろうものを去りながら、まず者の暇より外ご覧そらへこなたへ、渡りそらへ、
あれに立ったる男にて候。不思議のことにて候。あれは兄にてはなし。普代召使いし、家人にて候間。急ぎを返して賜り候へ。さては誠に家人にて候か。さわらばやがてお返し候をべし。最善の人の渡り候か。これに候。仰せの通りを申して候らえば、物の暇よりご覧候らいて、兄にてはなし。普代召使いし、家人にて候らえば、急ぎを返しもごせとの、おぬことにて候。何とて、用事なることをば、受けたまわり候をぞ。一切受けたまわり候。まず御心を鎮めて、聞こしめされ候へ。家人の身として兄と名乗り、これまで参り候をべきか。いかようにも御申しあって、春芸に引き合わせられて、賜り候へ。それがし対面し、家人か何かの書列と見せ申し候をべし、家人げにこれはもっとも似て候。さらばたばかって呼び出し候をべし。その時ご対面なって詳しく仰せ候へ。いかに春芸殿に申し候。ただいまの者はあらあらと申しておっ返して候を去りながら、かの者の心中あまりに不憫に候を間。後ろ姿を外ご覧候らえ、こなたへ、渡り候らえ。いやー、いかに春に珍しいや。何とてそれがしを、家人とは申すぞ。さても今度、宇治橋の河川に、おことは深入りし闇々と生け取られぬ。されはその時の先導も見届けざる未練者を、兄と名の乱も表汚しと思うて、家人とは申すか。去りながらおことと一緒に、ちうせられんために、これまではるばる来たりたるに、何とてさように、家人とは申すぞ。いかに汝は三世の
よしみを思い、これまではるばる来たりたる志、返す返すも優しけれ、去りながら、何時はふるさとに帰りはわごに、申すべきようは、春にこそ、ちうせられ空へ、逆さまなる御弔にこそ、預かり、候べけれと、よくよく、申し空へ、名をもけ人と下すかや、山木のその小杖とは見えざりし、桜は花に現れにけり、何と家人と下すとも、ついには隠れ、よもあらじ。時を得て早くも育つ夏子たち。その木をそれと見るべきか。早とく帰れと叱りけり。山になそむるしぐれにも。松は変わらぬ習いにぞかし、一千年の色とても、雪にはしばし隠るるなり、これを物に例われば、因のようかは父を打ち、真の格意は色を打つ。今のま潮の真に言わ、現在の兄を家人と言う。おお、これは、客罪たるべきに、まことは深き孝行なり。いや、とにかくに命を捨つるまでぞ。種なをこれにて腹切らん。いや、刀は参らせつ、無をご奉仕に刀を賜り空へ、のーのーしばらく怖いかあに、命を助けもをさんとてこそ、家人とはもう失礼ちうが、あくちうになりけるか、許させたまえ、兄いごぜん。許させたまえ、兄いごぜん。種なをも、春にも、種なをも春にも、飯うと主語のつわものも、互いの心をもいやり、下に持つべきは兄弟なりとて、共に涙を濡らしけげ、
ともおにがもおとおむらわしいけおんごどうだんご兄弟のご心中を感じ申し、我らも楽類、つかまつりて候。いかに、ためなおに申し候。それがし、春日殿をいたわり申すこと、世の儀にあらず、こう一人、持ちて候を、宇治橋の河川に打たせて候が、この春日殿の面差し少しも、たがわず候。あっぱれ御命も、助かりたまい候らえかし、それがし申し受け一石をもつがせ申せたきとの念願にて候。いや、何と申すぞ。あら、何ともなや。ただいま申しつることも、いたずらごとにて候。また鎌倉より飛脚立って、箱根を越さぬ先に飯うとを皆ちうし申せと、仰せいだされて候。いたわしながら力なきこと、春日殿はご最後のご用意、あろうずるにて候。また種なおはふるさとへ、お迎えり候らへ。一切受けたまわり候。春日がことはいとけなきもののことにて候を間、春日を助け、それがしを治癒して賜り候らへ、仰せは去ることにて候らへども、早目録にて、御目にかけて候を間、なかなかなるまじく候。仰せは去ることにて候らへども、公の私をもって、それがしを切って、賜り候らへ。なかなかさようにはなるまじく候。さては力なきこと、それがしをももろともにちうして、賜り候らへ。それはともかくもにて候。いかに春日、ふるさとへ片身を送り候らへ。いかに小太郎を御前に候ろ。何時はふるさとに帰りはわごに申すべきようは、春日が最後のありさまがまりに、見捨てがたく候をほどに、それがしももろともに、ちうせられ候。逆さまなる御と無来にこそ、預かり候をべけれと、
よくよく申し空へ。これなる守りは種なもが、守り仏の観世音。種なおが片身にご覧、空へと、よくよく申し空へ。これなる文は春寧が、最後の組にて候補なり、また片身にわんばたまんの、我が黒髪の早期に、さばかり明けくれ一筋を、血筋と撫でさせたまいし髪を、春寧が片身に今いらする、あらさだめない、猿にても、我こそ残りてを、なと、とむろうべきにさはなく、うって、成人の子は、先立って、って、嘆きたまわん母親の御心のうちをも親あられていたわし。ケニアイキとしけるものい、いずれ株もを悲しまざる。必ず一世に限るべからず、余裕もって不毛の数かあずなり。ししては生じ、露天に巡ること、お生上の親子皆も、誰かまた自他ならん、しかれば、よろく御社に乗り、固くの境を入れずして、盆の動くの蜜の綱に、
つながれ、駅むる、はかなさ、あゆお、お、それ、少じにうてんして、人間界に生まれれば、奴のお苦しみ離れず、過去因果境を重みよ。せんのこをせんのえ。たとえば車輪のごとし、我人を失えば、彼も我を害す。せっせい障害苦しみの海いにうき沈みて祈りの船橋を渡りもせぬぞ、お悲しき。ことさらこの国は、深刻と言いながら、またはぶっぽをおるふのとき、教えののりいもさかんなあり、ことおに、心はあずまがた。うっぽをとをぜんにあり。あありやけの月のわずかなあるにんがいみいそいで来いこうおのよねぶんこおえせいこおにみだのくにのおすずしきみちならばゆいしんのおちょうどなるうべし。ところをもたな
御さが、平伊豆の子を、南無安三島の明神、本時代いつうちしよう、あこじんでんのごとくにて、こぼうせんちうのたびのそら、じょうあんみょうのちまたまでもわれらをてらし、いたまえとをふかくぞうきせいもをしけげ、雪の降る絵の置かれてだわん、再び花や咲きぬくらん。静まりたまえ高橋殿、鎌倉よりの早打ちなり、すはまた早打ち来たれるわ、遅しきれとの恩使いか、いや若宮別当の恩申しにより、飯うと七人の免状なり、さて、春日殿は、七人のうち、ああ、うれしし、うれしし、まずいおまん。なになに若宮別当の申しにより、飯うと七人免状のこと、第一番には別当の女とと、無前の前事、第二番には文語の次郎、第三番にましおの春日丸、残りはまずまず読み手も無役、早たす来るぞ、春日と、立ちの下より引き立てて、命いたすかる兄弟は、嬉しさもなかなかに思わあぬほど、おの心かがな、今のここおろがけだものの雲に越えけん心地して知事のなあさけありがたきん兄弟のよしみこそまあ、ことに、あわれ、なりけ。いかに、ためなおに申しそうろ。以前も申すごとく、春日今殿の恩こと、バレオン命も助かりたまいそらゆかし、
申し受け一石を継がせ申した人の念願はや、叶いて候。この家は賜り候へ。現にこの家は、参ら生ずるにて候。今日はことさら最上、吉日なれば、高橋が家に伝わる十代の太刀、春寧殿に立て祭り、挟めて戦士、万全の王。なお喜びの杯の影もすぐるや朝日影伊豆の三島の神風も吹き収むべき世の始め行く久しさとも限らじやん家臣礼へとはこの時を言うぞおめでたき名を名をめぐる杯の旅重なれば春寧もお酌にたがって親と子の定めを祝う渋玄の戦士万全の舞の袖昼がげし妹かや千代に八千代をさざれ石の世を心は漫才ら悪あずまんじのちちぶのおやまのおまつのはあのおちの影そう若みどりかな若みどりかな若みどりかな おいきも若みどり たつや若竹の親子のちぎりまたは兄弟彼といいこれといいいずれもいずれもむつましく親子兄弟の鎖を折ることもこれこうこう
守りたもうを、三島の宮の五里所と伏潮神、親子兄弟、三も睦ましく、打ちつれて、宮枕へ越そう、参り、けー